こんにちはでございます。ベネチアがある意味故郷の、ゆっくりさんと、2回ぶりにご一緒させていただきます、イギリスの、グラスサンキューを。そして、実写は赤くなっても、私は当分このまま、おなじみの銀様です。前回、レジェンド級の名列車、ETR700 型で、ミラノまで移動した私たちですが、今日は再び、ベネチアに戻ってまいりました。別に、ベネチアに戻る必要はなかったんだけどな。だってここで、何の木ちゃんがお留守番してたでしょ。それに、今日のテーマは、ベネト州に所属する編成が、かっこいいんですよ。それは私も同意する。ここベネチアは、イタリア有数の観光地であり、駅には様々な列車が発着します。構内には、遠く離れた都市まで走る、フレッチャロッサやイタロが絶えずいますし、その合間に、周辺地域をカバーする、各駅停車、快速列車が、忙しく動き回ります。さらに、ベネチアのある、イタリア北部は、近隣国と接している地域であるため、スイス、オーストリアからの、国際列車も、顔を見せることもあります。そんなベネチアの駅で、今日ご紹介するのは、地元の人たちの移動を支えている、縁の下の力持ち、新型の、2階建て通勤電車、DAS。運転席の左右に大きなエッジをつけ、そこにライトを埋め込んだ奇抜なデザインが強烈な印象を残します。これは日立製作所が製造する新世代の近郊通勤電車カラバッチョです。日本とイタリアの技術とアイデアを駆使しつつ開発された車両でした。日立の車両ですので、車体を構成する部品が一部、水戸の工場で生産されますが、最終組み立ては、イタリア国内で行われます。かつて、デンマークで政治問題を引き起こした、IC ポーチンや、オランダとベルギーを大混乱に陥れた、V250 型が製造された、旧アンサルドブレダの主力工場で、作られているんです。他にも、南イタリアのナポリや、イタリア半島の南端、レッジョカラブリアにある工場でも製造が進んでいます。こちらも昔は、アンサルドブレダだった工場でした。2010年代後半、イタリアの鉄道は、都市圏を中心に、需要が大きく伸びていたことに加え、1979年から使ってきた、2階建て客車が老朽化していました。加えて、2020年から、新しい安全基準が適用されることもあって、新型車が大量に必要な状況でした。この問題を解決するために導入されたのが、日立が製造する2階建て電車、カラバッチョです。イタリアは、全国で、線路の規格が統一されていますし、北から南まで、同じ鉄道会社が、主要路線を経営しています。さらに都合がいいことに、この国には、豪雪地帯、極端な急勾配区間といった、特別な設計が必要な地域が特になく、同じ系統の車両を、大量発注して、全国に、一斉配備することが可能でした。このような背景から、イタリアの大手鉄道会社、トレニタリアは、日立にカラバッチョ、135編成発注。その後も、状況を見ながら追加注文をする約束で、その数は、最大400編成以上にもなるそうです。なお、この車両の導入によって、快速客車と編成を組んでいた電気機関車 E4643 に余剰が発生。余った車両は、以前お伝えした、イタリア南部地方の特急列車に配置替えしています。ちなみに、今何の木ちゃんや私が言った、カラバッチョというのは、日立が付けた製品名。これとは別に、トレニタリアでは、ロック、という愛称が付けられています。最近の、ヨーロッパの車両メーカーは、あらかじめ開発しておいた車両を、ユーザーである鉄道会社に販売する、という、自動車のような方法が主流です。その際、名前があると便利ですから、車両に、独自の製品名を付けているんです。導入された車両は、走らせる鉄道会社ごとに、また別の名前を与えられることがよくあり、ややこしいんですよ。日本の皆様にも、馴染みのあるものですと、オーストリアが保有する、ドレミファインバーターの電気機関車、タウルス君なんかがそうですね。タウルス、というのは、オーストリア鉄道が名付けた、オリジナルの名前で、メーカーのシーメンスでは、ユーロスプリンター、の名前で販売されていました。あのデザインで、ドレミファインバーターの機関車は、オーストリア以外の国でも、多数導入されているのですが、
彼らはあくまで、ユーロスプリンターであり、厳密には、タウルス、と言わないんですよ。話が少し逸れてしまいました。イタリアの車両に、話題を戻しましょう。この、ロック、という名称も、トレニタリアに所属する編成にのみ、与えられている名称です。ロックと同形式の車両は、北部地域をカバーする施設、トレノードでも使用されています。トレノードに所属する編成は、ロックの愛称はなく、日立の製品名と同じ、カラバッチョを、そのまま使用。塗装は、白と黄緑色を使った、明るい、オリジナルのデザインです。車両の中身は、ほぼ同一なんですけどね。ちなみに現在日立は、カラバッチョによく似た外観の、1階建て車両を開発。こちらには、マサッチオ、の愛称が付けられています。マサッチオとは、ルネッサンス初期に活躍した、イタリアの画家の名前です。カラバッチョも、バロック時代の画家ですし、日立の製品名は、イタリア人の画家シリーズで、統一するつもりなのかもしれません。ということは、いずれ、ブッチョ、も出てくる可能性が、ゼロじゃないです。実現したら、E4643 が喜びそうですね。カラバッチョは、今までの通勤電車とは、一線を画す、独特の先頭形状が目を引きます。これまでにない、斬新なデザインは、日立レールの、イタリア側が担当しました。エッジをつけた、優先形にすることで、空気抵抗を減らすとともに、衝突時の安全性を高めています。え？そんな、優先形にするほど、速度を出すのかって？それが、出るんですよ。この電車の最高速度は、時速160キロです。もっともこれは、今までの客車たちと同じで、特にスピードアップしたわけじゃないんですけどね。それよりも、この車両がすごいのは、加速力です。低速域なら、1秒間に、最大 3.9 キロずつ加速できる能力が備わります。ゆっくりは、地元の赤い電車よりいい加速性能に、軽くショックを受けていました。従来の客車列車よりも、高い加速力を持たせることで、人も線路も混雑する、都市近郊で、列車の運転間隔を詰めたり、遅延の回復が可能になります。このカラバッチョは、ローマやミラノ、ナポリといった、大都市を中心に配備されています。車両の性能や、車内設備は、ミラノ周辺地域を担当する、トレノード仕様を含めて、すべて同一。ただ、所属する州ごとに、それぞれエンブレムが付けられています。通常は、州の紋章が、車体の隅に、小さくワンポイントで貼り付けられるのですが、ベネチアのある、ベネト州は、州の旗を先頭部にラッピングした、派手な仕様になりました。これは、同じタイミングで導入された新型車、ポップとも共通で、なかなかかっこいいデザインです。カラバッチョの形式番号は ETR421-521-621 型が与えられています。各形式の違いは車両の数。この電車は4両、5両、6両のいずれかで編成を組む車両です。そのため100の位で車両数を区別しているんです。大量輸送を念頭に置いた車両ですので、座席はすべて普通席で、一等席や指定席はありません。シリーズ最長となる ETR621 型ですと、客席定員が700人以上、立ち席を含めると1000人以上を一気に輸送できます。この列車たちはすべて連結運転が可能ですので、一番短い ETR421 型でも多くのお客さんを乗せられます。モーターは両側の先頭車両に配置され、中間の2両または3両の付随車を動かす仕組みです。ただ、さすがに2両の電動車だけで、4両の2階建て車両を動かすのは、荷が重かったのか。6両編成の ETR621 型だけは、中間車にも1両電動車が追加されています。車体の素材は、大半が、日立が得意とする、アルミ製。ですが、天井は、より軽量な、複合材で作り、中心を低くする工夫がなされています。また、イタリアは、トンネルや、立体交差の端が低い箇所があり、屋根の高さを抑えなければいけませんでした。ホームの高さも低いため、駅で見るカラバッチョは、大柄な車体に感じますが、ドイツやスイスで走る、標準的な2階建て車両よりも、前高は30センチほど低い寸法です。日本の2階建て新幹線と比べても、20センチ近く低いんですよ。
トレニタリアは、日立が製造する2階建て車両、ロックを次世代型車両の一つと位置づけていました。同時に、フランス、アルストム社製の1階建て電車、ポップをローカル線や都市の支線向けに大量発注しています。都市圏で大量輸送を担うロックと、地域や路線を選ばず柔軟な輸送ができるポップ。トレニタリアは、用途こそ違うながらも、共に、これからの地域輸送を担う、二つの新型車を、2019年の、同じ日にデビューさせようと計画します。新型車両で運転する、一番列車たちは、終点の駅で、同時に到着する演出をし、そこで記念式典を開催。新たなコミューター列車たちの門出を、盛大に祝う。はずでした。ところが、予定の日に実施したのは、記念式典ではなく、私たちのシリーズで、半ばお約束のイベント、納入遅延でした。車両が計画通りに届かず、当初予定していた期日に、式典ができなくなってしまったのです。となれば、原因はあいつしかいません。納入が遅れたのは、元アンサルド・ブレダの、日立製作所。では、ありませんでした。やらかしたのは、フランスのメーカーが製造する、ポップの方です。トレニタリアとしては、2つの新型車を、同じ日に投入する、お披露目イベントを、ぜひとも実施したい考えでした。なので、日立製の車両は、問題なく出来上がっていたのに、ポップの準備が整うまで、路線投入を半月も延期されちゃったんです。元は、納入遅延大魔王として、ヨーロッパのみならず、東洋やアメリカにも、その名を轟かせていた。アンサルド・ブレダが、なんと、あろうことか、期日通りに、車両を完成させていたのでした。そりゃあ、イタリアの会社が、地元イタリアに納品するんだから、気合が違ったんじゃないの？と思ったそこのあなた、アンサルド・ブレダを舐めちゃいけません。そんな頑張りをする会社じゃないんですよ。これは、日立が、設計や開発、製造工程を見直し、効率よく車両を作れるようになったことが、大きな要因ながら。あと、社食のピザ窯が新しくなって、従業員の士気が上がってたのもあるんですけど、設計や、安全性の検証などなど、時間のかかる部分で、時短作戦を実施したからでした。いやそれよりも、お前が小声で言った、2番目の要因が、やっぱりでかいんじゃねえの？それは否定できない。ピザの焼き加減で、機嫌と作業効率が大きく左右する人たちですから。近年の車両で、設計に時間がかかるようになった要素。それは、衝突安全に関わる部分です。それも、踏切での自動車事故や、他の列車と衝突した時など、いくつもの異なる条件、想定があり、すべてにクリアしなければなりません。その上、新たに開発する車両は、自動車の衝突試験と同じように、実物を使った試験にパスする必要がありました。これには、膨大なコストと時間がかかります。そこで日立が取った作戦は、すでに試験にパスした車両の、部品と設計を、流用することでした。設計の元になったのは、ETR400 型、フレッチャ・ロッサ・ミッツェです。この車両で使われている、承認済みの部品を、2階建ての新型車両、カラバッチョにも組み込むことで、設計と、実証にかかる工程を短縮。そして、鉄道局の承認までもが、短い期間でいられたのです。カラバッチョは、各部を詳しく見ていくと、いくつものユニークなポイントを発見できます。その一つが、出入り口のドアです。イタリアのホームは地面に近い位置にあるため、出入り口も乗り降りのしやすい1階客室部分に設けられました。車両とホームとの段差をなくすとともに、可動式ステップで隙間を狭め、乗車を容易にしています。これは車椅子やベビーカーに配慮しただけでなく、混雑時に人の流れを滞りにくくし、列車の遅延防止にもつながります。それから、ドアの構造が日本の車両のように、引き戸になっているのも特徴です。イタリアの車両は、通勤電車から高速車両まで、プラグドアという、日本ではあまり見ないタイプの扉が、採用されてきました。プラグドアは、ドアが閉まった時、車体側面と扉本体が、一体の面になる構造です。車体の内部に、扉を収納するスペースが必要ないことから、車体構造を簡素化でき、凹凸の少なさから、空気抵抗、騒音が減少。
一体感のある見た目にできるのもメリットです。その反面、開閉機構が複雑で、故障が起きやすく、重量が重くなる、といった欠点を持ち合わせていました。イタリアの日立の開発チームは、新型車両の開発にあたり、プラグドアと、引き戸を比較した結果、開閉機構がシンプルな、引き戸を選択。イギリスの高速車両たちに続いて、日本風のドアを持つ、日立製車両が誕生しました。けれどもこの採用は、最初からスムーズに決まったわけではありません。むしろ、引き戸はイタリアで、一般的な形態でなかったことから、意見が割れ、計画段階では、かなり揉めたそうです。けれども、故障の少なさや、開閉速度が速く、乗降時間の短縮につながることが評価され、採用に至りました。実際、引き戸を選択したカラバッチョは、ドアに関するトラブルが激減。他の車両に比べて、故障の報告が減っているそうです。ついでに申しますと、ドアが閉まる時の警告音は、イギリスの日立製車両、クラス800系列と同じだった。そんな出入り口から、列車に乗り込むと、客室に多数設置された、大型のモニターが目に入ります。このモニターが、非常に進化したものでした。次の駅の案内では、到着時刻や、乗り換えの情報が表示されるほか、各車両の設備、お手洗いの空き状況などもわかるんです。さらに、防犯カメラの映像が、リアルタイムでモニターに流れるようになっていました。これによって、車内犯罪の抑制につながることが、期待されています。デッキのモニターには、日立、インスパイアーザネクスト、のロゴがあるのもユニークです。日立のロゴは、各車両の側面と、前後の先頭にも書かれています。それにしても、モニターのところに、日立のロゴがあると、なんだか家電みたいだな。もううちは、テレビ作ってないんですけどね。あ、そうだった。というか、それで APT は、ショックで3週間寝込んでたのか。まあ奴のことはどうでもいいとして、カラバッチョは、車内にも、今までの電車にはなかった、新しい設備が見られる。席について気がつくのが、座席下、または壁際に、電源コンセントがあること。最近は、通勤電車でも、コンセントがある車両自体は珍しくなくなったが、USB、Type-A の差し込み口も、最初から備わっている。こうした充電スポットは、なぜか、1階にある、自転車置き場にも存在した。これは、携帯デバイスのためではなく、電動アシスト付き自転車、e バイクのためのものだ。最近の e バイクは、バッテリーを外すことなく、コードを本体につなぐだけで、充電できる車種が広まっている。なので、そのための電源を、自転車置き場にも受けたのだ。自転車置き場のピクトグラムにも、電源プラグのような絵が描かれ、充電スポットを兼ねていることがわかる。もちろん客室には、Wi-Fi があり、インターネットにもアクセスが可能だ。いろいろと、便利になった一方で、気になる点も発見してしまった。これらは、一つずつ、紐解いていけば、理由や背景がわかるのだが、何も知らないと、不思議な設計に思える部分があるのだ。カラバッチョシリーズに乗ってみて、最初に気がついた違和感が、窓がない席が多いことだ。外から側面を見ると、お分かりいただけると思うが、この列車は、窓の数が、異様に少ない。内部がお手洗いになっているため、意図的に窓をなくした箇所もあるが、2階建て客室になっている部分は、最も多くて、4枚しか窓がない。全体的に、窓が少ない理由は、主に2点だ。車体の強度を確保する目的と、防犯カメラや各種センサー、各席に配置されたコンセントなど、多数の電気ケーブルが壁に通されているためだ。一方、ある程度の座席も配置することが、鉄道会社の要求だったので、景色が見えない場所にも、仕方なく座席を置いていたのである。窓がなく、圧迫感がある、と評するジャーナリストもいるが、この列車が、通勤時間帯以外に、満席になることは、あまりない。それに、窓のない部分は、大半が、壁を背にする、ロングシートで構成されている上、1階部分も、荷物、自転車置き場や、お手洗いなので、実際に利用してみたところ、特に問題はなかった。
おまけにイタリアは、太陽の光が強く、窓側席は、とても暑くなる。窓がないロングシート席にも、電源コンセントは装備されているし、夏は逆に、窓がない席の方が、快適かもしれない。ここには、握り棒もあり、ラッシュ時間など、混雑時には、立ち席の乗客が来ることも想定されている。ところでこの車両、普通の電車なら、必ずあるものが、一見見当たらない。それは、モーターを動かすのに必要な、電気機器類だ。一般的な電車なら、床下に機械を吊り下げているが、2階建て車両は、1階客室になっているので、車体の下に、空いたスペースがない。苦肉の策として、2階建ての電車は、一部の車両を、1階建て構造にして、機械類を収納したり、車両の端の、台車の上を、機械室に割り当てている。ところがカラバッチョは、この、どちらの構造でもない。車体の端は、どの車両にも、客席があるし、すべての車両が、2階建て構造だ。日立は、ある意味力技とも言える方法を編み出し、余分なスペースのない電車に、必要な装置を組み込んでいた。それは、機械類を、軽量、コンパクトにした上で、天井の、わずかな部分に押し込んだのだ。制御装置などがあるのは、どこかというと、モーターを搭載している、先頭車両の、後部の屋根。日本の2階建て車両なら、エアコンを乗せている部分に、重くて巨大になりがちな、制御装置一式を搭載しているのである。だが、この影響を受けて、先頭車両は、ユニーク、というか、半分不便な構造になってしまった。モーターを動かす、制御装置、電源装置一式は、非常にコンパクトに作ったといっても、ある程度の大きさがある。先頭車両を横から見ると、車体の端から、後部のドアの上までに、機械類が乗っている。そのせいで、先頭車両の後ろ側は、階段を設けるスペースがなくなってしまったのだ。2階席にアクセスする階段は、前方の運転席側にしかなく、2階の後部は、行き止まりとする、割り切った構造になった。つまり、先頭車両後部のドアからは、2階席へ、直接登ることができなくなっている。反対に、先頭車両の2階から、隣の車両へ移動するときも、前方の階段から、一度1階客室に降りて、長い通路を通らなければならない。私は、窓なし席よりも、こちらの方が、不便に感じてしまった。2階建て車両特有の制約がありながらも、カラバッチョは、高速性能と、重量がある車両に仕上がっています。実は、この車体を支える足回りも、他の車両で使われている技術を、流用していました。元になったのは、なんと、問題だらけで話題になった、ETR700 型。あの車両に使われている台車の設計を基礎に、改良を加えて完成させたのが、カラバッチョの足回りでした。台車も、すでに使われている構造を利用することで、設計時間の短縮を図っていたのです。それにしても、あの欠陥車の構造が使えたとは。問題だったのは、主に製造工程で、設計自体には、特に不備がなかったんですよ。と言っても、完全に同じ台車じゃありません。ETR700 型に比べ、カラバッチョは、最高速度が低くて済む反面、車内空間を、なるべく広くする必要がありました。そのため、高速走行を想定して、車軸の距離を、長めに取っていた台車は、全長を切り詰め、少しコンパクトにしています。さらに、製造や、メンテナンスを考慮して、構造を簡略化したり、付随する部品の配置を工夫するなど、細かいところで違いがあります。上に乗る、車体の重さ、重心も違うので、バネの硬さや、車体の揺れを抑制する部分なども、変更しているみたいです。しかしなぜ、ETR700 型の台車を使ったのでしょうか。その答えは、日立が技術を保有する車両の中で、経済性と、設計のバランスが取れていたからでした。カラバッチョの足回りに求められていた条件は、重く、重心が高い車体を受け止めつつ、時速160キロで走れる性能です。だったら、うちのこの台車でもいいじゃん。最高速度は、125マイル。あ、200キロで。派生型が、イタリアでも製造されているから、流用も簡単にできるだろ。そもそも、純粋な日立の車両なんだし。と思いますよね。ですが、カラバッチョの設計を主導したのは、イタリアの開発チームでした。
開発から製造まで、元アンサルドブレダの人たちが、多数いる工場で生産するので、扱い慣れた方法を選ぶのが得策です。しかもこの2階建て電車は、車軸が受け持つ荷重が、最大18トン以上にもなる想定でした。満席になると、E1、E4 系新幹線よりも、重いことになります。ところが、イギリスのハッチャンは、カラバッチョよりも、数段軽量な設計。なので、この子の台車を、そのまま使うことができなかったんです。そんな時に目についたのが、ETR700 型の台車です。実は、この子に使われている台車は、一軸あたり、20トンまで、許容できる設計になっていました。列車の最高速度は、時速250キロですから、速度性能の面でも、問題はありません。ということで、カラバッチョは、ETR700 型に使われていた技術をもとに、近郊型、2階建て車両向けに、各部を変更した台車を、使うことになりました。ついでに言いますと、カラバッチョの最高速度は、時速160キロながら、時空受け回りは、200キロまで対応しているそうです。見た目は近未来的だし、車内も新しい電車だけど、中身はいろんな車両の技術を借りて、成り立っているのが面白いな。特に、欠陥だらけで突き返され、国も路線もたらい回しにされてきた車両が、こんな形で役に立つとは、人生何がどう転ぶか、わからないもんだ。さて、いろいろな変化が起きていたことから、長いこと、集中的に取り上げてきた、イタリアの鉄道特集。それも今回で、一度、終わりにしようかと思います。数えてみたら、これ含めて、13回もやってたんだな。ずっと、同じ国ばかりで、そろそろ皆様も飽きた頃でしょう。ということで、次回から私たちは、鉄道ファンが多い、隣の国に、場所を移していきます。そうかわかった、チェコとポーランドだな。イタリアの隣だって言ってんだろ。個人的に行きたいところをあげるんじゃない。それでは次回、山と湖の国でお会いいたしましょう。皆様、長かったイタリア編のお付き合い、ありがとうございました。